はい、このギターですね、K&T 高野さんの、方で特許出願受理されました、新方式のピックアップですね。一見ハンバッカーに見えるこのギアピックアップが、クワトライというピックアップなんですが、コイルが見ていただいたように4つのコイルが1つのピックアップになってます。全く新しい方式のものですね、これを搭載した、全国ミュージックランド機で今大好評いただいている KTR シリーズの、ストラトタイプですね、KTR ST9D と言います。で、何がというとですね、ハンバッカーのルックスをしているんですが、構造が全く違いまして、今回このギターに関してはこのピックアップの美味しいところを3ポイント3タイプのトーンをですね、ここの、ミニトグルスイッチですね、これで、トーンのこのピックアップのモードを切り替えられるようにしてあります。まあ、一番おいしいところをこれで楽しんでいただけるよという状態をまず、提案させていただいています。で、一番下が簡単に説明させていただくと、一番下がですね、フルハンバッカーモードといいまして、ちょっとややこしいんですが、この巻き弦側のピックアップ部分の2つ、これを直列ハンバッカーの状態、同じくプレーン弦側のこちらのピックアップ2つ、これを、コイル2つを、ハンバッカー状態、直列状態にした直列直列のものをさらに直列で配線をするという完全にフルのハム状態になってます。かなり濃厚でありながら音圧がある、しかも、音の抜けももちろん確保できている、今までにはちょっと体感したことがないはずのトーンになってますね。で、これが真ん中のモードになりますと、同じく全部の5音が、音が鳴っている状態というのは変わらないんですけども、先ほどのこの直列の、繋いだこの上2つ、あと直列で繋いだこの下2つを今度は並列で接続するということになってます。これによって、先ほどのフルハンバッカーの状態とはまた違う、並列トーンと言ってしまうと簡単なんですが、これもやっぱり今までに経験のない音なので、試していただいたお客様は結構たくさん今すでにいらっしゃいますけど、皆さん驚いて、なんだろうこの音はということでお話をいただいてます。先ほどのように音の奥行きがある濃厚な感じというのは同じなんですけども、さらにもっとツヤがあるというか、今までに聞いたことある音の中から簡単なニュアンスで言っちゃうと P90 にちょっと近いというニュアンスも感じられますし、かなり幅広いことに対応できるトーンになってます。で、もう一つ一番上のこのモードがですね、やっぱりあのストラトのタイプにこれ乗せた部分もあるので、リアのシングルに近い音というと出したいということで、シングルモードを用意しました。で、これに関しては、巻き弦側が、ネック寄りで、プレーン弦側がブリッジ寄りのこのたすき掛け状態ですね、これが並列接続になってます。これによって、シングルの状態という音が得られるんですが、根本的にこの4つのこのボビンを使ったモード、スプリットノイズレス方式という高野さんの、特許のものなんですけど、これがですね、常に接続方法を変えることにおいてもシングルの状態であっても、ノイズがキャンセルできる仕組みを持ってますので、非常にノイズレスな、ものになってますね。で、ただ裏側にコイルを用意したようなスタック構造ではないので、やはりその完全な立ち上がる音というか抜けのいい音というか、こもった感じは一切ないですね。ものすごく実践的な、いい部分が詰まったピックアップになってます。で、今回さらに新進ハムというやっぱり、特徴を持たせたギターになってるんですが、今回このギターの、こういうことでやりたいということに対応して高野さんの方が考えていただいたピックアップがフロントとセンターに乗ってます。で、これはリアのハンバッカーに対してパワーバランスが取れるようになっていながら、シングルのツヤトーンが、ちゃんと生きていて、で、さらにノイズの方もですね、スタック構造ではなく手間暇をかけた部分で、ノイズをキャンセルしているという、まさにあの高野さんの一個一個手で作るという部分が生み出した、最高傑作ですかね。これ、相当使いやすいようにアレンジを、されているギターになってますけども、まずはこの新しいピックアップ、新方式のものなので、音を一度ぜひ聞いてください。今までに体感したことのない新しいトーンですね。